カンテレ朝の情報番組よいどん、月金前9時50分関西ローカル初の大型イベント、カンテレ祭りよいどんフェス2024が22日大阪市内の同局そばにある扇町公園で開幕した。まどかひろし、月亭八甲らが集結し、晴れの日を乾杯で祝した。番組の顔でもある煙と発光のほか、山之内すず、谷本星のアナウンサーや、金曜レギュラーの葉野秋、初日のステージプログラム、よいどん、歌謡祭に出演した花、ベリーグッドマンも飛び入り参加。煙が作詞作曲したオリジナルソング、みんなで乾杯。で、来場者と乾杯し、会場は熱気に包まれた。